どうもショータイムゴルフです。1万以内で中古で買ってどれだけスコアを出せるかっていう。ナイスショー、うまっ。300。ああ、まあでもうまい。マジ本当に行きます。6番で6番200ヤード。ちょっと風強くない？うん、大丈夫。強めに打たないと。いいんじゃない？あ、ちょい左か、左。あ、やばい。入った。どこ行った？入ったんじゃない？どこに？ピン、カップに。本当に？わかんない。本当に？隣にある、隣にある。本当に？隣にあるよ。本当に？カップの隣にあるよ。俺これホールインワン取り逃してたら俺最悪だよこれ。視聴者に超怒られる。あ、いや、あるあるある、よかった。入ってなくてよかった。隣にあるでしょ。昨日あやちゃんホールインワンしたからね。本当に？うん、本当に。一緒に回ってて。一緒に回ってて。やば。いやー、うん、あれスバーディー。続けます。あれ？俺入れますって。オッケーでしょあれは。7番。あー、フック強いね。あ、これ飛んでるし、しかも大丈夫、大丈夫。カラーやっぱシャフトがワイヤーが濃すぎて。でもここはなんか強く打たなきゃしょうがなかった。届かなかったんだよ。200ヤードだからちょっと強く打たなきゃしょうがない。そうそうそう、素晴らしい。 OK、 さすがに OK。200ヤードベタピン、これっすよ。めっちゃ気持ちいい。ここに落ちてここに行きました。ありがとうございます。高井のバーディーパット。アプローチだった。56度でアプローチするみたいです。12-3メートルの。やばいやばいやばい、超強いよ。何やってんの？何やってんの？何やってんの？パーパット5メートルぐらい。俺難しいな。フックか、下りのフックか。惜しい。オッケー、ボギー。痛い痛いね。今のは簡単なアプローチだったからパターでやればよかったと思う、うん、いやでもちょっとこうライ悪かった。ライが悪かったんで、芝が伸びてたんで、うん、もったいない。いや痛いね今のは。今どこ？いやとりあえず1個戻さないと、うん、80切れない。510ヤード、ちょっと後ろなんで15ヤードぐらい。左のラインギリギリ行きたいですよね。うん、できれば。完璧。いや完璧。すごい、いけるな。あ、いける。いけるね。いけますね。やった。どうでもフックで行きたいね。はい、フックで。ここはペースなりに。はい、オッケー。ペースなりに。お、あー、ちょっと強いかな、フックが。林のラインより左行きました？わかんない、見えなかったな。いや、だい、まあ、あることは絶対あります。結構あるよね、あれ。あります、あります。しかも結構飛んでると思うんで。音しなかったよね。してない、してない。いや、そんな林関係ないです、あれ。でも軽く振れってなんか強く振ったら飛ぶの分かってるのに、軽く振るってやっぱ気持ち的に難しいっすよね。そうだね、難しい。振りたいっすもんね、うん、特にパー5とかだと、うん、本当はここまで飛ぶんだもんね、だってね。うん、そうそうそう。そんな変わんないっすよね。分かんない、分かんない。10ヤードちょい、15ぐらいかな、うん。ドライバーだともうちょい変わるかも、20ぐらい変わっちゃうかもしれないけど、ちゃんとだって270ぐらい飛んでるもん。うん、飛んでる飛んでる。全然だから、要はちゃんと打てば
スコア出るってことそう出てるからうん出てるからね2バーディー取ってるから2バーディー取ってるから2000円の6万円ベタピンつけちゃったから確かに2バーディー確かに確かにどっちも OK バーディーですよねだからそうだねさすがだわもうショット力でパターンあんま決めてるって感じ2人ともないですけどパターン難しいよね全然難しい入ってないけど本当にどこ行くか分かんないうんそうするとだって俺の方が飛んでるじゃんほら本当だ飛距離負けた負けたわえショートさんのスリーウッドに飛距離負けた222ちょっと届かないかも俺もちょっと届かないかもそしたらもう距離的にはねちょうどいい距離残ってるからあー右行っちゃったあー大丈夫この辺だねなんかちょっとずつ愛着湧いてきたわこのクラブに210だ210?4 番ですわ4番はい左のフェアウェイからカットのイメージカット左足下がりでカットうんまあそっかカットか打ちやすいかうわマジかやばいやばい転がってさすがに無理だミスったやつがむずいなこれはそんな言ってないこれくらいかむずかった、うん、やっぱショータイムはショートさんのうまさとその出演者の面白さでこうカバーされる部分がある、うん、勝也さんとかカンさんとか今度はやばい、うん、なんか動画内と全く一緒だった、うん、本当に変わんないうわでっかえめっちゃ止まったナイスありがとうナイス超でかいと思った激スピンこれはバーディパットどれぐらいかなワンピンちょいいやさすがにこれはバーディ取っとかないと決めなきゃフェイルの3打目ひどいうわいやひどいですねこれは高色4バーディー3メートル2メートル半このバーディー大きいですナイスバーディーナイスバーディーきたーいやきたねでかい今のはフォーバーフォーバーこれで40だったらちょっと80ギリの可能性は結構あるいやこれどうしようどっち切れるんだろうこれスライスか俺のはフックしたんで多分スライスだと思いますよスライス曲がる気がしないんだよなちょっと下りなんか曲がるように見えないですね確かにフックするようにいいんだろでもフックは絶対しないと思いますさすがに立ってるところフックなんだよあああれほら本当だうわーパーだくそもったいないフック今のでも最後はちょっと戻ってきたから多分立ってるところがフックなんですよね多分こっちかああそういうことか、うん最後ちょっとそうっすねしょうがないイーブンなんだねうんうますぎさすがっす430何 8? 38でもこっからだと440ぐらいうん長い長いねやばいどっちいっぺんOB 行かなかったからいいことにしとこう2オン厳しいよ2オンいや無理絶対無理いや今フェアウェイ行きたかったな本当にうまっあーでもちょっと左かいやいいでしょいいいいでしょうわナイス
フェースなりに、フェースなりのドロー、フェースなりのフックフックナイス、使いこなしてきた。もうツオンできそうですね。ちょっと愛着湧いてきました。あ、愛着湧いてきた。俺もちょっと池越え250。おー、いけるじゃん。いや、頭おかしい、あなた。いけるじゃん。いや、おかしいでしょ。ショータイムそうやって煽るからさ、やだわ。だ、煽って成功したことないもん、俺。アンパイだな、で。何来るな。さすがだわ。アンパイプレイ。280。いや、アンパイでしょ、そりゃ。さすがアンパイプレイ。じゃあ何、狙いましょうか。ああ。280？ だって行くでしょ、距離的には。行かない、行かない、このスリウッド。池越え255っすよ。うん。自分のクラブじゃないのに。ラフから。やめてく、だって80切れなきゃ面白くないっすよ。そうそうそう。ちゃんと切って。切れます切れます。ここパー取るんだよ。やばいよ、だってリーチかかってるよ。何の？あ、そっかそっか、うん、後半3オーバーじゃないとこれで5になっちゃう。これ5だから2じゃないと後半。あ、きついわそれは。はい、170ヤードぐらいで、前にね池があるんで。刻みすぎじゃないそれ。いや大丈夫大丈夫、多分大丈夫。ちょっと刻みすぎ。うん。230ぐらいまで打てるんで、あれ。いや、しくったな、今の。5オーバーだから、ね。しくったな、今のは完全に。後半2オーバーだよ。きついな。後半だってパー5長いもん。確かに。うん、乗らないから、もうパー取っていくしかない。うん。確かに。てか、後半の方がむずくないですか？むずい、むずい。182。はい。182ヤード。もうちょっともう、スムースに。スムース。スムースな。6番や。うん。スムースに打って、はい、ちょうどいいと思うんで。ドローっすか、フェード、フェード気味で、はい。そのライからフェードっすか、前足上がり、うん、はい。うまっ、嘘でしょ、え、激うま、バーディーだわ。いや、オッケーバーディーじゃん。マジ、いや、めっちゃ近い、めっちゃ近い。マジ、いやタイガーだわ。いや、うますぎるわ。いや、試合で、なんで出ないの。いや、出ればよかった。出ればよかった。14本あれ、そのクラブだけで出れるわ。全然。137。あ、終わったわ、これ。ウェッジですの。まあそうか。いや、いいね、届け。いや、激スピン。まあうまいよ、でも。うまいうまい、ナイス、よっしょ。近すぎ。あ、でもまあ OK ではないですね。 OK ではないね。いや、もう気持ちよかった。いや、でもうまいわ。アンダーも夢じゃないわ、マジで。これ夢じゃない、全然。なんか俺がめっちゃ下手みたいになってる。これ難しいっすからね、マジで。本当に難しい、これ結構難しいもん。ね、皆さん本当に難しいです。カエルのパートライ決めないとね、5オーバーになって後半2オーバーしか打てないんですよね。80切りはやばい。やばい。これどっち曲がると思いますよ。俺に聞かないで。全然そういうの苦手だから。ライン読むの苦手だから。読まなくても入ると。うん。うまい。ナイス。耐えた。危ない危ない。ということはフックなんだ、これ。そうっすね。はい、ショートさんのボガリパット。これ決めたらワンアンダー。ほんと緊張すんだよな、この距離。ちょっとフックでいいよね。うん、ちょいフックする気がしない。4フィートぐらい。いや、引っ掛けた。引っ掛けた。何してんすか、ほんとに。まあ、もうしょうがない、しょうがない。いや、もったいな。長いんだよね。うざいいぜ。まだでもアンダーの可能性全然ありますよ。試合でイーブンで回ってたら半分。だってこれだよ。
1980円。うん、さすがっす。いやー、ひどい。さすがっす。いや、激うまでしょ。なんでそんなうまいの。